tried to kill Enki Bull. As a result, I don't know whether Enki Bull was killed or not, but who stabbed a dagger onto Enki Bull's neck? I will tell you here in this video the answer with proof. So, today's video is long, then let's talk about the conclusion of this video. First of all, the Mithra statue in the Greek sculpture holds a dagger in his hand, and he looks to have pierced with it on the Enki Bull's neck. But Mithra does not pierce the dagger. The dagger stuck in the bull's neck is pulled out by Mithra to help or save the life of the Enki Bull. The bull indicates Enki himself. In Mesopotamia, it is called Enki Bull. Then the question is, who tried to kill or killed Enki Bull? Today, I will try to solve the mystery, but I, Hiroshi Hayashi, found the key to solve the mystery in the relief that was excavated in the current Hatra, Iraq. It was Nergal, the god of Mesopotamia, who tried to kill or killed Enki Bull. Nergal, the king of the underground world. A scorpion, a snake, and a dog, or Nergal's pet, were the hint to solve this mystery. Nergal's scorpion, a snake, a dog, slowed Enki, and Nergal pierced the dangled Enki's neck. This is the story of this video, and I, Hiroshi Hayashi, claim here that it was Mithra that saved the life of Enki or Enki Bull from death.誰が延期を殺害しようとしたか、あるいは殺害したか、その結果延期が殺害されてしまったかどうかは分かりませんが、誰が延期の首に短剣を突き刺したのでしょうか。その答えを私は皆さんに証拠を添えて話します。で、今日お見せする動画は長いので最初に結論を話しておきます。ギリシャ彫刻の中のミトラ像はお牛の首に短剣を突き刺していますが、ミトラは短剣を突き刺しているのではありません。お牛の首に刺さった短剣を抜き、お牛の命を助けているのです。で、お牛というのは言うまでもなく延期そのものを示します。となると誰が延期を殺害したのでしょうか。今日はその謎解きに挑戦してみますが、その謎を解く鍵を私林博氏は現在のイラクのハトラで発掘されたレリーフの中に見つけました。延期を殺害あるいは殺害しようとしたのはメソポタミアの神ネルガルでした。地下世界の王ネルガルです。ネルガルの愛玩ペットのサソリ、ヘビ、そして犬が決め手となりました。ネルガルのサソリ、ヘビ、犬が延期を襲い、そして倒れた延期の首にネルガルが短剣を突き刺したというわけです。そしてその延期を助けたのがミトラということになります。広志林、Hamamas City, Japan. もう一度最初から画面を見ながら説明します。ギリシャ彫刻のミトラ像をまずご覧になってください。これがそのミトラ像ですが、ミトラはですね、右手に短剣を持って、一見するとお牛の首にその短剣を
突き刺しているように見えますが、ミトラは短剣を突き刺しているのではなく、短剣を抜いているということになります。となると、そのお牛を襲ったのは誰かということになります。で、メソポタミアに残るレリーフを見ていたら、こんな興味深いレリーフを見つけました。神、ネルガルです。ネルガルですね。アンダーワールドキングとなっています。地下世界の王です。で、そのネルガルの愛玩ペットはサソリ、ヘビ、そして犬ということになっています。ネルガルのレリーフの横にその3種類のペットが表現されている点に注意してください。そして同じ動物といいますかね、ペットがミトラの像の下に表現されています。ギリシャ彫刻におけるミトラ像は少なくとも4体現在残っています。で、この赤枠で囲った部分に注意してください。で、この部分を拡大してみます。で、向かって左側、やや見にくいので別の像のサソリをここに皆さんに見ていただきます。そしてこの部分にはサソリが表現されています。そして中央部にヘビが表現されています。そして向かって右側に犬が表現されています。このように3種類の動物が一致するなどという確率は天文学的数字分の1ということになります。つまりここに描かれている3種類の動物はネルガルの愛玩ペットということになります。その愛玩ペットがですね、お牛を襲っているということになります。で、そのネルガルがメソポタミアにおいてはどのように説明されているかですけれども、メソポタミアにおいては主神の一人でした。メソポタミアにおいては木星はマルドゥク、金星はイシュタール、土星はニルルータ、水星はナブ、そして火星はネルガルに対応していました。つまり主神の一人であったということになります。ついでながら一般的なファミリートリーを紹介しておきます。今赤枠で囲ったのがアヌ王です。そしてその下に今赤枠で囲ったのはエンキ、その右がエンリルということになります。エンリルの流れを組むのがその下の月の神シンということになります。ついでながら太陽の神はシャマーシュです。これで7人の神が揃ったということになりますが、ともかくもその神の流れを組むのがここに示していますようにネルガルということになります。右下にそれが表示されています。つまり神の息子といいますか、まあ親子関係は無視してその流れを組む神ということになります。地下世界、つまり冥界の王ということになるわけですけども、そのネルガルがですね、どうやらエンキブルを殺害した、あるいは殺害しようとしたということになります。で、これが結論ということになりますが、ミトラ像です。この像はですね、言うなればギリシャ彫刻を通した神々からの人間へのメッセージということになります。第一のメッセージ、ネルガルがエンキブル、もしくはエンキをですね、担当で3匹の愛玩動物を使って殺す、あるいは殺そうとしたということになります。そしてメッセージにはですね、ミトラがその短剣を抜き、エンキあるいはエンキブルをですね、死から救ったということになります。で、このミトラが
延期の短剣を抜いているという証明は続く動画の中でします。また最後のところで皆さんとお目にかかります。では Bye for now。Last night, my wife and I went to a nearby theater and enjoyed a film, The Lion King, which is an American animated musical film produced by Walt Disney Feature Animation. It was a great movie. Then, while watching the movie, I thought the story was very similar to the story of Osiris, Isis, and Horus in Egyptian mythology. In the film, Simba's father is killed by his uncle Scar. Finally, Simba hits his father's trap. Simba is Horus, father is Osiris, and uncle is Seto in both stories. As I watched the movie, I thought that this movie would represent the world of ancient gods.At the same time, you can see this by replacing Horus in Egyptian mythology with Marduk. But if you apply Egyptian mythology to the world of gods, it would be like this. Marduk's father, Enki, was killed by his uncle, Enlil. So, Marduk killed Enlil for his revenge. Was this story really happened? This is just my imaginary hypothesis. Oddly enough, however, I realized that the contradictions I've had so far solved. For example, in Greek sculpture, Mithra straddles a bull and pierces the bull's neck with a dagger.But why did Mithra do that? And why is such a statue a symbol of Mithraism in that religion? God is killing a bull with a dagger. Why is such a statue always placed in the center of the altar in Mithra? When I think about it, I understand that there is no such a mysterious story. It isVery much mysterious, isn't it? But last night, when I saw the movie, The Lion King, and then I felt that the mystery was solved. 私とワイフは昨夜近くの劇場へ行き、ディズニー映画のライオンキングを見てきました。大変素晴らしい映画でした。で、その映画を見ながら、私はその物語がエジプト神話に出てくるオシリス、イシス、そしてホルスの話と大変よく似ていると思いました。シンバの父親は叔父のスカーに殺されます。で、最後はシンバは父親の敵を討つという内容です。シンバはホルス、父親はオシリス、叔父はセトということになります。私はその映画を見ながら、この映画は同時に神々の世界を表現したものではないかと思いました。エジプト神話に出てくるホルスをマルドックと置き換えてみるとそれがわかりますが、エジプト神話を神々の世界にそのまま当てはめてみるとこうなります。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺したと。もう一度繰り返します。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺した。そしてそれがエジプト神話の話へとつながっているというわけです。
これはあくまでも私の空想的な仮説ですが、奇妙なことにそう考えると今までの矛盾が解けていくのが分かりました。例えばギリシャ彫刻の中ではミトラがお牛にまたがり、そのお牛の首に短剣を突き刺していますが、なぜミトラはそんなことをしているのでしょうか。お牛そのものは延期を表します。エンリルではなく延期です。ミトライコール仮にマルドゥックの流れを汲む神と考えるならば、マルドゥックがお牛つまり延期を殺していることになります。そしてまた、なぜそんな像がミトラ教ではミトラ教のシンボルになっているのでしょうか。話があべこべです。さらに言えば、神が短剣を持ってお牛を殺しています。まことにもって似つかわしくない像ということになります。つまり、なぜそんな像をミトラ教ではいつも祭壇の中央に置いているのでしょうか。考えてみれば、これほど謎めいた話もありませんが、昨夜ライオンキングの映画を見ていて、その謎が解けました。広林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から説明します。昨夜2019年8月9日見てきたライオンキングという映画です。これがお父さんですね。そして左側がお母さんということになります。そしてこれがおじのスカーです。そして主人公のシンバです。大変素晴らしい映画でした。で、この登場人物を順に並べてみます。ライオンキングです。お父さんのムファーサです。そしてお母さんのサラビです。そして主人公のシンバですね。そして悪役のおじのスカーです。顔に大きな傷があるからそのように呼ばれていたと考えています。で、その話とエジプト神話とつなげてみます。オシリスですね、お父さんです。イシス、お母さんです。そしてホルス、息子ということになります。そしておじがですね、セトということになります。話の展開は全く同じです。で、今度はですね、その話と古代の神々の話とつなげてみます。延期ということになります。マルドゥックのお父さんです。延期の妻でもあり姉でもあるのがニンフルサングということになりますが、一応ここではニンフルサングとしておきます。つまりこれから先に述べるミトラはアナヒータの主女解体によって生まれた息子ということになっていますから、一応ここではニンフルサグとしておきます。そしてマルドゥックですね。そしておじにあたるのが、つまり父親の弟にあたるのがエンリルということになります。こうして並べてみるとですね、3つの物語が一致しているのがわかりますが、根拠がないわけではありません。ホルスの目です。そして目といえば延期、 I am Prometheus、 プロメテウスの目ということになり、三角形はマルドゥックの象徴的な形であるということを私林博士は発見しました。そしてプロメテウスの目を三角形で囲んだのが現在のフリーメイソンおよびイルミナティのシンボルマークになっていることは言うまでもありません。となると、つまりこれらの話を総合すると、延期はエンリルに殺された、そこで息子のマルドゥックが敵を取ってエンリルを殺したということになるのでしょうか。またそんな話は私は聞いたことがありません。しかしそう考えると辻褄が合います。で、この目のマーク、そして下がミトラですね。
7本の光線で描かれていて、そしてその流れがですね、現在のフリーメイソン、そしてイルミナティへとつながっているというわけです。自由の像の光線も7本になっている点に注意してください。まあ、こうして神々の世界がつながるということになります。が、ここで大きな謎にぶつかります。それがこの像ということになります。一般にはミトラは大牛にまたがり、大牛の首に短剣を突き刺しているというふうに説明されていますが、これほどまでにですね、祭壇に飾るには似つかわしくない像というのもないのではないでしょうか。つまりどこか変、どこかおかしいということになります。そこで調べてみます。この神がミトラであることには間違いありません。となると、その下の牛は何かということになりますが、シュメールで発掘された目録の中にこんな写真がありました。この3枚目のこの赤枠で囲った部分に注意してください。これはシュメールではですね、エンキブルと呼ばれています。延期の牛という意味です。延期はメソポタミア、シュメールでは牛で表現されていました。言い換えると、お牛は延期そのものであったということになります。左が延期ブルです。そしてそのお牛にミトラがまたがって首に短剣を突き刺しています。この像だけを見るとミトラが延期を殺しているということになります。ここが重要ですから、皆さん自身の目でしっかりと確認してください。ミトラは短剣を握り、それをお牛、つまり延期の首に突き刺しています。簡単に言えばですね、息子が父親の首に短剣を突き刺しているということになります。こんなことがあるでしょうか。で、考えてみました。なぜかなぜかなぜかとです。しかもこの像をミトラ教ではシンボリックな像として表現しています。なぜかなぜかなぜかとです。そこで私は発想を逆転してみました。つまりミトラは大石の首に短剣を突き刺しているのではなく、お牛から短剣を抜いて、そしてお牛の命を救っているのだとです。現在地球人口の70億人のうち69億9999万9999人の人は短剣を突き刺していると考えていますが、私はそうではなくて、その真逆、ミトラはお牛から短剣を抜き出している、つまりお牛の命を救っていると判断したわけです。その証拠にミトラの顔を見てください。穏やかで優しく落ち着いた顔をしています。とてもお牛を殺している顔には見えません。そして向かって右の左腕を見てください。これはお牛を引き上げているという絵ではなくて、頭の上に優しく腕を置いているように見えます。力が入っていません。そして短剣を持っている右腕もですね、力が入っていません。つまりミトラはお牛から短剣を抜き刺しているところということになるのではないでしょうか。またそういう像であるならば、ミトラ教においてですね、この像が、つまりはシンボリックな象徴的な像になっているという理由も理解できるということになります。繰り返しますが、ミトラはお牛、つまり延期を殺しているのではなく、蛇とサソリと、そして短剣を刺されて死にそうになっているお牛、つまり延期をミトラが救っているということになります。またそういう彫刻であるなら、祭壇の中央に飾って
ミトラを信仰していたとしても何らおかしくないということになります。つまり私こそが延期の命を救った神なんですよとです。 Bye for now.
What does the Illuminati triangle mean? Olaf Simons, researcher on the Illuminati at the Gata Research Center, answers in the Gata Pensanza website that the triangle with the eye is not an Illuminati symbol, but the Christian Trinity of the Eye of Providence. It is a Roman Catholic Christian symbol that emerges in the Renaissance. It is usually depicted in a triangle in order to get the additional Trinity into the picture. I, Hiroshi Hayashi, just wonder if what it mentions here is correct. What is it the triangle stands for? Here I can show you my answer. イルミナティのメンバーたちが使っている三角形にはどんな意味があるのでしょうか。ベストアンサーの中でゴタ研究所のイルミナティに関する研究員のオラフ・シモン氏は次のように答えています。目を持った三角形はルネサンス期に現れたローマンカトリックのシンボルです。イルミナティのシンボルマークではありません。三角形は普通三位一体を表すものです。つまり摂理の目ということになります。が本当にそうでしょうか。三角形は何を意味するのでしょうか。その謎についてここで考えてみます。広志林、浜松シティ、ジャパン。三角形の解釈についてさまざまな研究家がですね、さまざまな意見を発表しています。三位一体説が一般的ですが、幾何学模様説ですね、あるいはそれぞれの辺にはそれぞれの意味がある説などなどが、私林浩司の解釈は全く違ったものです。結論を先に言えば、目はマルドックの目です。固めのマルドックです。そして三角形はまさしくマルドックのシンボルマークということになります。まず皆さんに知っていただきたいのはですね、目、つまりカトリックが言う Eye of Providence の目は、実は紀元前2600年頃にはすでに存在していたということです。その証拠はですね、女王プアビの墓、ウルのジグラートの近くにある女王プアビの墓から発見された、二重マスゲームと呼ばれているゲームボードですが、これはゲームボードではありません。神々のカレンダーですが、それは今日のポイントではありません。その二重マスゲームの模様の中にすでに目のマークが表現されています。で、その目のマークで表現されている神は誰かということになりますと、神聖数40を表すところから、まさに延期エアプロメテウスの目ということになります。まずそれを皆さんに納得していただきたいと思います。繰り返しますが、ここが重要です。紀元前2600年、今から4600年前にすでに Eye of Providence、 摂理の目なるものは存在していたということになります。カトリックのシンボルマークではありません。それをまず皆さんに納得していただき、その後三角形の持つ意味について説明します。
Wikimedia writes about the Eye of Providence as follows. The Eye of Providence is a symbol depicting the all-seeing eye of God in a triangle and or surrounded by rays of glory. It can be a real Christian symbol, in which case the triangle stands for the Christian Trinity, but it was also taken up by 18th century Freemasons. In the 20th century, it was adopted as a symbol of Cao Dai, which is a new religious movement founded in Vietnam. No, no, no! The Eye of Providence is a symbol of Illuminati and Freemason, not of Christianity. It originated from the Eye of Prometheus. Here is its evidence and proof. The Eye of Providence、つまり摂理の目というのは三角形で囲まれた神の目ということになっています。ウィキメディアにも次のようにあります。The Eye of Providence は正しくはキリスト教のシンボルである。目を取り囲んでいる三角形はキリスト教でいう三位一体を表している。周りの光線は栄光を表す。が、18世紀まではフリーメイソンによっても取り上げられていた。20世紀になってからは、カオダイ、つまりベトナムの新しい宗教運動のシンボルとしても採用されていると。No, no, no! 摂理の目はイルミナティとフリーメイソンのシンボルです。キリスト教のシンボルではありません。もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。その証拠と証明をこの動画の中でお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。The Eye of Providence は、もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。それを順にこの動画の中で証明します。ジョー・プアビが君臨したメソポタミアのウルからこのようなゲーム版なるものが発見されています。現在このゲーム版なるものは大英博物館に所蔵されています。世界最古のゲーム版と呼ばれています。これはゲーム版ではありません。カレンダーです。今そのゲーム版なるものを皆さんにご覧いただいてますけども、このゲーム版なるものには5種類の文様が描かれています。5種類あります。で、まあ、簡単にこれがカレンダーであることを説明しておきます。右から7つが7曜日を表します。そしてチップ、あるいはコマのようなものを毎日1個ずつ動かしていきます。で、1回動かしましたら、左の方に1つずつコマを進めていきます。こうして 7×13 で91という数字が出てきます。これを4シリーズの繰り返しますと364になります。何らかの形で、まあ、1を足しますと365になります。この方式は私たちがトランプと呼んでいる、まあ、あのトランプですね。カードのカレンダー説と一致いたします。このウルのゲーム版イコール、まあ、カレンダー説は、バイ・林・ヒロシ説によるものです。まあ、このようにして、まあ、これはカレンダーとして使っていたということですね。で、模様が一致したときには、その神の日だということに、まあ、定めていたのかもしれません。それは私の、まあ、仮説です。ともかくもこれはゲーム版ではありませんが、これは今日のポイントではありません。ここに5種類の模様が描かれているということです。で、それをこれから順に説明します。まあ、この、カレンダーの使い方は別のところで詳しく説明しました。で、これからその5種類の模様を見ていただきます。これが、まあ、イナンナ・イシュターの文様であることはもう言うまでもありません。8方向に伸びる
まあ、金星を表しています。そして右がイナナ・イシュターです。メソポタミアでは、イシュターと呼ばれていました。で、これがウルクですね。ウルクの残る、まあ、レリーフです。で、このイナナ・イシュターがこのように描かれていますけども、ウルクがイナナ・イシュターの本拠地ということになります。ギルガメシ物語の舞台ともなったのがウルクです。で、これがイナナ・イシュターであることは、いいですね。そしてそのもう一つこの五が四つ書いてあります。これは五子二十で二十を表します。二十というのはシャーマーシの神聖数です。なあち、まあ、イシュターとシャーマーシは、まあ、兄弟関係にあったと言われています。そして後にですね、イシュターとシャーマーシが組んでキリスト教を立ち上げます。二十はシャーマーシの神聖数です。太陽を表しています。右がもう一つの紋章です。で、一番右がですね、これがシャーマーシの世界最古のレリーフと言われています。頭の周りに、まあ、ハローをつけている点に注意してください。その先に光線が伸びています。で、神々の、バビロニの神々について復習しておきます。で、頂点にイシュタールが立ち、左にシン、そして右にシャーマーシがいます。で、それぞれの神の神聖数をこれから皆さんにご覧いただきます。アヌ号ですね。そして、ここにいるのがエンリルです。そして、その下にいるのがエア、すなわちエンキです。そして、ここにいるのがイシュターです。イナンナですね。日本ではイナンナと呼ばれていました。で、これがシャーマーシュです。そして、その下にニンフルサグです。エンキのお姉さんとも言われています。まあ、エンキと組んで、人間の改造をしました。それぞれの、神聖数をこれからお見せしますから、注意深くご覧ください。アヌ王は60です。アヌ王は60です。そしてエンリルは50です。そしてエア、エンキは40です。ここが重要です。エア、エンキは40です。そして、イシュターは15です。神聖数は15です。そしてシャーマシュは20です。そしてニフルさんは12です。ここで重要なのは、延期が40であるという点です。これが延期の神聖数です。で、その神聖数40について、もう一度考えてみたいと思います。先ほど紹介しました5種類の文様をもう一度見ていただきます。これが5種類の文様です。一番上の左が、これはイナナ・イシュターのシンボルマークです。金星を表します。で、その、順にこれからこの文様の謎を解いていきますけども、これはイナナ・イシュターの文様であることには間違いありませんね。そして、ここに死後20ですから、これはシャーマシの文様ということになります。で、5はですね、これ50と読みます。50と読みますと、これエンリルです。で、12は言うまでもなくネイフルサングです。そして40が延期の、まあ、申請数ということになります。で、20枠は10と数えます。ですから、15の5は50と数えます。そして一番右も4ではなくて20枠になってますから、40と、まあ、読みます。そうしますと、神々の申請数とパーフェクトに一致します。60がアヌ王、50がエンリル、40がエンキ、12がニフルサグですね。それから20がシャーマーシュ、15が、イシュターということになります。イシュターは8方向に伸びる、イナナイシュターはですね、8方向に伸びる星をかたどっています。で、ここに12がニフルサグで、まあ、12称号しているわけです。ここが重要ですね。これで40、40で、40というのは、これは延期の、まあ、申請数であることがわかります。こうして、40という申請数と、そして上の、目の模様ですね、と重なります。つながっていきます。すなわち、目の模様は延期であることを示しています。ここが重要です。目の模様は延期であることを示しています。その延期の息子がマルドクということになります。延期の息子がマルドクということになります。こうして一番向かって右に注意してください。目が4つで40。そして40は延期の申請数である。そしてその申請数、まあ、延期のですね、息子がマルドクであるということになります。ここが重要です。延期の息子がマルドク、すなわち40ということになります。さらに、ダメ押しをしておきます。同じウルからこのようなハンドバッグのようなものが発掘されています。現地の考古学者の先生たちはこれをバケツと説明していますが、バケツなんかではありません。もっと意味のあるものです。そのハンドバッグのようなものの表面には2種類の文様が彫刻されています。上がイナンナ・イシュターの文様です。下にはですね、目が4つ
彫刻されています。40、すなわち延期のシンボルマークであると同時に、延期の新整数ということになります。まあ、ちょうど、まあ、延期のいたエディドゥと、それから、下のいたウルクの間に、ウルがあったということから、まあ、その調和を保つために、このように2種類の文様を刻んだと、林博士は判断しています。そして、この目がですね、後の、イルミナティのシンボルマークと、なっていきました。by 林博士説です。そしてこの目がですね、まあ私が知る限り、私が発見した範囲ではですね、最も古いイルミナティの目のシンボルマークということになります。by 林博士説です。注意深くご覧ください。ここで初めて、歴史上初めて目が登場するということです。そしてその目が、後のイルミナティのシンボルマークとなっていったということになります。by 林博士説です。ここが今日のこの動画のポイントということになりますから、皆さん自身で確認してください。つまり、目のマークはですね、紀元前2600年にはすでにこの地球上にあったということです。女王プアービの墓の中からそれが見つかったということです。で、その目はですね、女王プアービが残した20マスゲームと言われているゲームボードの中に表現されていたわけですけれども、そこに表現されていた目は40を表すということになります。40というのはエア延期プロメテウスの新生数ということになります。つまり40はプロメテウスということになるわけです。で、そのプロメテウスとマルドックの関係についてはですね、最も分かりやすい例としては、ニューヨークのハドソン湾に立つあの自由の像ということになります。あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース、つまりプロメテウスの息子のマルドックをモデルにして作られた像であるということです。つまりマルドックはプロメテウスの正当な後継者ということになります。マルドックがプロメテウスの目、つまりエア延期の目を自分のシンボルマークとして使っていたとしてもおかしくありません。で、そのマルドックはどんな神であったかについてはこの後すぐに説明します。ここでは要するに、あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、ギリシャ彫刻のディオニソースの像を元にして作られているということです。まずそれをご覧になっていただき、その後でマルドックの、まあ、歴史的な意味について説明します。さらにその後になぜ三角なのかということを皆さんに説明します。延期とマルドック、つまりプロメテウスとディオニソースの関係は、ハドソン湾の自由の像を見ればそれがわかります。今も言いましたように、あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース像を元にして作られているということです。それを皆さん自身の目でどうかご確認ください。つまりプロメテウスの正当な後継者になっているのがマルドックということになるわけです。つまりエア延期の
正当な後継者がマルドックということになります。そしてそのマルドックは現在のフリーメイソン、そしてその後のイルミナティへと続いています。右が自由の像です。中央がディオニソース、またの名をアポロと言いますが、そのディオニソース像です。顔が一致します。やや自由の像の方が幅広になっています。で、横縮めをするとですね、その顔はそのままディオニソース像となります。ポーズも同じです。胸の膨らみも同じです。お下げと言いますか、髪の毛の表現の仕方も同じです。まあ、こんなところを注意深く判断してください。繰り返しになりますが、自由の像はですね、足に鎖を巻いています。足に鎖を巻いているところからプロメテウスということになるわけです。ところがですね、ギリシャ彫刻にはプロメテウス像はほとんど残っていません。私が知る限り2体だけです。そんなわけで自由の像を作った制作者たちはですね、その息子のディオニソース、つまりバッカスの像を元にして作ったというふうに考えています。ポーズが同じです。そして手にはトーチのようなものを持っているということですね。そしてその像はジョージ・ワシントンの像へとつながっていきます。そしてそのジョージ・ワシントンはバフォメット教の信仰者でした。ポーズも同じです。こうしてマルドックとバフォメットがつながっていきますが、それは今日のポイントではありません。ともかくもこのように像においてもですね、点と点が線でつながっているということになります。古代の核戦争についてゼカリア・シッチンは次のように説明しています。マルドックとアヌナンキの関係です。その一部を翻訳してみました。およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時にシナイ半島の宇宙基地とソドムとゴモラを核で破壊した。しかしイエ、つまりエンリルの長男マードックは彼の忠実な王と共に地球に残った。バビロニアに残る神々の構図によればですね、今上の赤い枠の部分がイエ、つまり延期です。そしてその左下に位置するのがマルドックということになります。つまり、一応延期の息子がマルドックという位置づけになっています。マルドックは過去において人間の女性と結婚した。その女性というのはアヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり人間の女性と結婚したためニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまりニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は時と場合にはあるが、そうでなければ許可されたとしても短期間のものであった。イーノックは創世記第7章によればですね、神と共にこの地球を去ったとあります。そのためマードックはハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族としての地位を失うか、それとも妻を捨て彼の地位を維持するべきかの選択をしなければならなかった。すでにアヌ王や枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、彼以前のナムールの血筋を引いていたので、マードックは地位などクソくらえと言って妻を選んだ。
しかし、マードックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマードックはエンリル派一派、つまりレプタリアン族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。結局、この地球の支配者は、エンキの息子であるマルドックと、エンリル派の流れを汲むイナンナ・イシュタールの、まあ、二人の神ということになります。少なくとも、王が地球にいなくなるよりは良いと、マードックは考えた。そのため、イナンナと激しく戦った。イナンナというのは、エンリル派一派の女性であった。権力に溺れた二人のアヌンナキが原因で、その戦争により、何千人もの人間兵士が巻き込まれ、殺された。ゼカリア・シッチンによればですね、結局この2派が、まあ、人間を使って戦争したということになります。そして多くの人間が犠牲になったということになります。アヌンナキが地球を去ったとき、すでにマードックの妻、つまり人間は死んでいた。マードックの妻は神々のように長寿ではなかったが、アヌ王やスーキ教たちは、その反抗的な性格により、マードックがニビルに戻ってくることを望まなかった。ニビルがプラネット X であるかどうかについては議論が続いています。しかし、プラネット X がニビルでないという方が無理なのではないでしょうか。ニビルとプラネット X の軌道は一致しています。そしてニビルもプラネット X も3600年の周期で太陽を回っています。代わりにアヌ王たちはマードックを地球に残し好きなことをさせた。もしマードックが地球の王になりたいというのならそれはそれで良いと、が神々はマードックがその基地を使ったり乗っ取らないようにと最初に市内の宇宙基地を核で破壊した。市内半島及びメソポタミアのチグリス・ユーフラテス川流域には核攻撃を受けたらしいという痕跡が残っています。それについては別のところで私、林博士が証明しましたのでどうかそちらをご覧になってください。それ以来、マードックがこの地球の責任者となった。少なくとも地球の大部分の支配者となった。マードックは現在私たちが地球のエリート、つまりイルミナティ、さらにはあるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者であった。ここで地球のエリートを意味するイルミナティという言葉が歴史上初めて出てくる点に注意してください。マルドックの周辺からそのイルミナティという言葉が出てきています。しかし彼はただ一人の責任者ではなかった。他にも地球エリートの部分を操る別個の勢力があった。そのため、事情は複雑であった。近く、さらに詳しく調べることになる。神々が地球を放棄して以来、エンキ一派、サーペント族、つまり竜族とエンリル派一派、ラム族、つまりレプタリアン族が地球に残された。そして
彼らのうち何人かはニビル王国に対して忠誠を誓っていた。もちろんマードックは明らかにそうではなかったが、こうして延期の流れを組むマルドックと、そしてエンリルの流れを組むイナンナ・イシュタールとの対立構造が生まれたというわけです。で、結論ということになります。なぜ三角形なのかということですね。が、皮肉なことに歴史は複雑です。神々の世界もこれまた複雑ですが、時には明快すぎるほど簡単なこともあります。三角形がその一つということになります。なぜ現在のフリーメイソン、そしてイルミナティはですね、三角形の目のマークを使っているかですけども、それについてはさまざまなもっともらしい理由がつけられています。で、現在の今ではですね、一般説として特に三角形については、これは三位一体を表すものだというわけですが、キリスト教が生まれるよりもはるかその昔、すでに目のマークはありましたと同時に三角形の意味もありました。まあ、それを最後に結論として話しますが、要するに歴史というのはですね、もっと分かりやすく言えば、私たちが知っている歴史というのは人間の都合の良いように、さらに言えば宗教の都合の良いように作り変えられ、ねじ曲げられ、そして捏造されてきたということになるのではないでしょうか。三角形の持つ意味はもっと単純で分かりやすいということです。つまり三角形そのものはマルドックのシンボルマークであったということです。その証拠をこれから皆さんにお見せします。それがこの動画の結論ということになります。ハジオス・プヌーマという方のお書きになりました論文の一節に次のような文章があります。ハジオス・プヌーマ著、ヤーウェ、神々の紋章プライム3という論文の中です。この論文の中でハジオス・プヌーマ氏は次のように書いています。 Marduk became the official god of Babylonia. The Babylonians referred to Marduk as Bel, which derived from the Semitic word Baal or Lord. Engraved on Babylonians' oldest monuments called Ziggurat is a portrait of Marduk. で、次の部分ですね。Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. 繰り返します。 Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. この赤枠の部分に注意してください。マルドックの最も古いポートレート、自画像はバビロニアに残っていたというのです。そしてその最も古いポートレートによればですね、マルドックは手に三角形の鋤あるいは鍬を持っていたというのです。その三角形の鋤鍬というのは、つまりは豊穣と工作をシンボライズしたものであったというのです。で、その絵を探してみました。本当にマルドックは三角形の鋤あるいは鍬を持っていたのかとです。マルドックが向かって右側、左手に持っているアイテムに注意してください。三角形の鋤あるいは鍬のようなものを持っています。従来は武器と考えられていましたが、これは武器ではなく鋤あるいは
クワということになります。そしてその三角形がマルドゥックのシンボルマークとなったというわけです。そしてその流れを組むフリーメイソンイルミナティはそのマークを、それが何であるかもわからないまま使っているということになります。他に三角形の説明ができない以上、三角形はマルドゥックが持つ月もしくはクワに由来すると考えるのはごく自然なことです。三位一体などという、つまりはこじつけ的な説明はもう通用しないということになります。なぜならばマルドックがそのアイテムを持っていたのははるか遠い昔、今から数千年以上も前のことだったからです。つまり中央にプロメテウスエア延期の目を置き、そしてその周りを自分のシンボルマークである三角形で囲んだということになります。もう一度冒頭の部分に戻ります。ギリシャ彫刻のミトラ像です。ギリシャ彫刻というのは古代の神々の歴史系図を立体歴史書として表したものであるというのが私林浩司の説です。で、右がミトラ像です。で、このミトラがまたがっているのは何かということですけども、同じくペルシャ、すなわち現在のメソポタミアですね。で、このような目録が発表されています。その中に延期ブルが紹介されています。延期ブルです。延期お牛、延期イコールお牛ということになります。繰り返しになりますが、前足を畳んでいるところからお牛ということになります。ライオンのようにも見えますがお牛ということになります。つまりこのミトラがまたがっているのはお牛、つまり延期ということになるわけです。となると、まあ、ミトラがですねお牛を殺しているシーンということになりますが、ミトラの立場からすれば延期は父親あるいは祖父にあたるわけです。その父親祖父の首に短剣を突き刺すなどということはありえないことということになるわけです。となるとこの矛盾をどう考えたらよいかですけども、ミトラの顔をもう一度見てください。大変気高く、まあ清廉潔白といいますかね、そうした表情をしています。穏やかで優しい表情をしています。つまりミトラはお牛を殺しているのではなくて、つまりミトラはお牛の命を救っているということになります。となると誰がお牛、つまり延期を殺そうとしたか、あるいは殺したかということになります。延期が殺されたという証拠は今のところありませんが、このミトラ像を見る限り延期は殺された、あるいは殺されようとしたということになります。そのヒントがこのレリーフにあります。ネルガルです。ネルガルのレリーフの中には3匹の動物が表現されています。ネルガルの愛玩ペットです。サソリ、ヘビ、そして犬ということになります。で、一般にはこのサソリがですね、お牛の大切な部分を刺して、そして致命的なダメージを与えたというように説明されていますが、ミトラ像の下の部分にはその3匹の動物が同じように表現されています。となるとこのお牛はネルガルの愛玩ペットによって攻撃されたということになる、あるいはなるのではないでしょうか。もう一度確認してください。サソリ、ヘビ、そして犬です。動物が一致しています。つまりこれらの動物はネルガルの動物ということになり、そして首に短剣を刺してネルガルが延期ブルの、まあ、命を奪おうとしたということになります。で、ネルガルというのはどういう神であったかですけども、冒頭で説明しましたようにメソポタミアにあっては主神の一人でした。神々は
惑星に対応していました。でネルガルは火星に対応していました。残る2人はですね、太陽がシャマーシュ、そして月が神ということになります。またファミリートリーにおいてもネルガルはメソポタミアの主神であったことがわかります。一番上がアヌ王です。エンキです。エンリルですね。その右がエンリルです。そしてその下が月の神シンということになります。そしてその流れの中にいるのがネルガルということになります。ですから、まあ、ネルガルがですね、エンキブルを倒すことができる立場にあった神であったところで何らおかしくないということになります。でそのネルガルが突き刺した短剣をですね、ミトラが、つまり、ギリシャ神話名アポロが救ったということになります。そういう意味では古代の神々の世界もまた血生臭い世界であったということにもなりますが、それはともかくもこうした神々の構想はその都度起きていたと考えるのは、まあ、ごく自然なことではないでしょうか。そして結論として言えることはですね、ネルガルが、まあ、3匹の自分の愛玩ペットを使い延期ブルを襲い、つまり延期を襲って瀕死の状態にした。その後ネルガルが短刀を延期ブルの首に刺した。それをミトラが助けたということになります。これがこの動画の結論ということになります。